フォトグラファーのしゅんです。普段は、ウェディングの写真っていうのを主に撮影してます。ちょうどこの2020年なので東京のオリンピックということで、渋谷っていうのが僕の中でその今の日本のこの象徴するような街並みですとか、能舞台のところですね、はその日本の昔からの伝統美っていうところで、その対比を撮りたくて、で最後はもう僕が一番好きな場所、東京でもサンセットが一番綺麗に見える場所っていうのがお台場とか豊洲のエリアっていうのが、でなのでもう東京を一日でちょっと遊べるよっていうコースみたいな形で撮影を組まさせていただきました。この A1 使い始めてから TTL 自動でこう調光の補正をしてくれる機能、今日渋谷で撮ったやつも全部 TTL でまず測って調光補正して、でその後マニュアルに切り替えて固定して撮っていく。結構ね、信号も変わりますし人も多いので、ワンカット1分撮れるか撮れないかだったんで、割と スムーズな撮影をができたと思ってます。僕の撮影スタイルは、自然光を生かした撮影になることが多いです。自然光そのままで撮っても綺麗なんですけど、ちょっとここ一つ足したらもっと綺麗になるよっていうところに、キーライトに入れたりとか、ちょっとした補助に入れてあげたりとかっていう使い方が多いです。あとはチャージのスピードですね、がすごい速い、マックスで1秒ぐらいなので、リズムよく撮れますし、ここ今使いたいっていう時にちゃんと光ってくれるのですごい助かってます。僕一回 TTL で合わせていいですか。毎回僕がウェディングフォトを撮影する上で撮りたいって思っている写真が、今の流行りだけの写真を撮るんじゃなくて、もう本当にシンプルにスタンダードに綺麗な写真、スタンダードにもずっと残しておけるような写真っていうのをシンプルに撮っていきたいかなって思ってます。